気象庁は強い台風14号の進路が当初の予想よりも南寄りを進み、東日本など本州に上陸する恐れは低くなったとする最新の見通しを明らかにしました。しかし台風の北側には前線が停滞しているため、今後も西日本や東日本の太平洋側では雷を伴った激しい雨の降るところがあり、特に東海地方では猛烈な雨の降るところがあるということです。気象庁は引き続き高波に対する厳重な警戒と大雨や暴風への警戒を呼びかけています。